皆さんこんばんは。こんばんは。今日は何曜日ですか？今日は水曜日です。はい、水曜日の夜、皆さんいかがお過ごしでしょうか？フリーランスの翔太です。お、よろしくお願いします。お願いします。本日は、なるほどザ・インディワールドと題しまして、はい、ニコプロにて、私、翔太が、独断と偏見で、はい、このインディー界を、こう、超持論を展開して、はい、ちょっと語っていこうじゃない、じゃないかと。さらにこうコメント欄、ニコプロ民のね、そうです、そうです、民度の高いで有名な民度の高いニコプロ民の方々の、まあ、もはやもう有識者と言っていいんじゃないコメント、今や、はい、もうプロレス界の残党確かにインディー界の残党たちがこのコメント欄には揃っているというふうに私も、認識しておりますので、まあ、有識者たちのコメントも交えながら、うん、はい、インディー界って今後、今どういう状況になっているのかと。確かに。また今後、どういう風になっているのかと、うん、行くのかということを大胆にこう予想して、いいですね。ズバッと切り裂いていこうんじゃないかなという風に思っております。はい。皆さん、こんばんはとコメントありがとうございます。皆さん、ニコプロ最近インディーしか放送できてないんで、うん、インディー業界の流れがわかんないので、何を放送しているしかわかんないですから。はい。ああ、ちょうど僕もこの前の2AW 中継のね、メインの試合だけ、今見てきたんですよ、ジムで。ほうほうほう。有酸素しながら。うん、確かにみんな低かった。あ、そうなの？低かったね。どういうこっちゃ。うん、低かったですね。低かったですね。上げていかないとね。ミント上げていきたいですね。はい、皆さんコメントありがとうございます。はい、ミント何それと。あれ？おかしいですね。ミントプロレス協会アンチテーゼ、アンチテーゼ、アンチテーゼではないですよ。そんなことはない。一体どうなんだっていう、どうな、今現状どうなんだというところを見ていきたいと思うので、ぜひぜひお付き合いいただければなと思います。はい、あ、今ここは無料枠ということで。はい。はい、まだまだ会員登録しなくてもまだ見れる枠ですけども、はい、ぜひこの機会に会員登録していただければと思いますので、はい、まあ、早速いきましょう。いきますか。はい、最初のテーマは一番上からいきますか。はい、はい、しますか。じゃあちょっと今回ですね、はい、なるほどザ・インディーワールド初回放送ということで、うん、ちょっと3つテーマを私持ってきました。はい、はい、その3つに分けて、テーマをそれぞれ語っていきたいなと思うんですけども、まず早速たくさんの方見ていただいているので、はい、早速一つ目のテーマ行ってみたいと思います。一つ目のテーマはこちらです。ドン。はい。フリーになって1ヶ月、それぞれの場所で見えてきた長所と課題。いやー、まあそういうわけで、私4月1日から、フリーになりまして、うん、はい、1ヶ月も今1ヶ月半ぐらいですか。そうですね、まあ、もともと翔太さんはガンプロ、ガンプロだったんで、はい、そうですね、そこからフリーになりまして、うん、1ヶ月、まあやっぱフリーにね、成り立てっていうのは一番最初こう、一番仕事がある時期なんですよ。まあまあ、出だし。新鮮です。そうそうそう、はい。要は、面白いおもちゃが手に入ったみたいなもんなんですよ。うん、各団体からすると。はい、まあ、それ、しかも、あとその前はガンプロ所属なんで、やっぱ会社を通しての話になっちゃうからね。ね、だいぶフランクにも私はもう、うん、もう何も聞かないですから。会場がどことか、何時とか、まあ、ギャランティーいくらだとか、誰と試合するんだとか、聞かないっす。すごいな。はい、わかりました。空いてます。空いてるか空いてないか。すごい。スケジュールだけっていう。だけっていうことでですね、はい、今回はじゃあ、まず最初のテーマ、うん、フリーになって1ヶ月それぞれの場所で見えてきた課題と長所ということで、うん、はい、よく多段階で、いや、全然ディスではないです。はい、ガンプロの不満も吐き出さないですからね。そう、私も縛るもの何もないですから。よくね、これちょっと脱線しますけど、はい、なんでやめたのって言われるんですよ。ああ、ガンプロね。ガンプロと、まあ、ましてやこうサイバーファイトからも。はいはいはい、はい。あ、そうか、はい。独立するタイミングで、要はガンプロ所属っていう道もあれば、サイバーファイトに残るっていう道もあったもんね。サイバーファイトに残るっていう道もまあ、うん、あったっちゃあったのかな。まあ、交渉次第というかね、うん。話せばあったのかなという感じですけど、うん、なんでやめたのっていう、うん、こう言われるんですけど、うんうん、でもね、一言言っちゃうとね、うん、飽きちゃったんですよね。ああ、うん、所属団体の所属レスラーというもう場所を変えないと飽きちゃうんですよ。もともとショート選手の場合はスタイルいい、うん、から始まってね、うん、そうそうそう
で、インディーを渡り歩きながら。いろんな団体を、僕はシュープロの選手メーカーの団体編列が長すぎて、書けないんですよ。書ききれないです、あれ。そうそうそう。はい。なんで、まあ、飽きちゃったって言い方ちょっと雑に言いましたけど、ちょっともう、ガンプロ一番長いんですよ、人生の中で一番。そうか。5年 ?6 年近く。6年近く、一つの団体で。一つの団体にいたんで、ちょっともう違う景色を、人生をこう、フレッシュな、また何かをこう欲しがっちゃうっていうのがありましたね。西調布も飽きちゃった。もう飽きちゃったと思いますね。ガッツは、だから、亡くなるまでだから2018年に、ガッツが亡くなってガンプロ行ってるんで、だ2018年の前だから2015か14ぐらいからなんですよ、ガッツワールドに。はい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 。その前も出てました、結構。そうだよね。出てましたけど、でもガッツワールドも3、4年なんですよね、所属としては。ああ、そっか。はい。ガンプロはやっぱこう、6年いたっていうのは、すごい長いですよね。そうだね。まあそれだけ居心地も良かった、まあやりがいもあった。そうね。ちょうどガンプロもね、後楽園、さらに大田区。でサイバーファイト全体でもサイバーファイトフェスがあって、サイトアスバリーナとかいろいろ、まあ、とにかくいろんなチャンスがあったところだったので、とにかく貪欲にやることがいっぱいあったっていうところですかね。所属した団体でいうと、正式に所属はしてないところもありますよ。正式に所属してないところもありますけど、スタイル E から沖縄プロレス行って、そこから戻ってきてフリーになって、そこからもう一回スタイル E になって、そこからヒートアップ行って、ヒートアップやめてフリーになって、そこから琉球ドラゴンプロレスでレギュラー参戦して帰ってきて、またフリー、一生フリーで、ガッツワールド、頑張れプロレス、で、今フリーかっていう形なんで、結構。間にフリーみたいなのがちょこちょこちょこって入ってるんですよ。そうね。はい、だからニコプロ的にはガッツ。ガッツ、そうですね。放送したからね。ガッツワールドのイメージ強いかもしれない、ね。やってた頃に一番僕もニコプロのあのスタジオによく、そうね。行ってたなっていう感じでございます。はい、ね。これあのシュープロ、今シュープロのあの選手メーカーのコマがちっちゃいですよ。もう選手多くて、人数が多くて。はい。なんで書ききれないんで、最近は省略してます。そうね。省略して。でもまあ、沖縄プロレスと琉球ドラゴンとか別に翔太は所属してないんで。ああ、なるほどね。ちょっと書きづらいんで。なるほどね。さあ、脱線しましたけども。はい。はい、各地見てきました、2ヶ月で。大まかに、こう、大まかに、私、今日はホワイトボードありますんで、うん。そうです。はい。大まかに私が見てきた場所。うん、まず4月、最初フリーになって、最初に行った場所はこちらです。そうだ。アメリカでございます。ちょっと書かせてください。はい、ちょっと書きましょう。アメリカでございます。4月にフリーになって。4月フリー初戦。うん、はい、まずは、私、アメリカに行きましたね。はい、まずアメリカでございます。もう今、インディー界、プロレス界、盛り上がっております。アメリカ。はい、そして、2番目に見たのが、うん、2番目に帰ってきて試合したのが、まあ、いわゆる東京。うんうん。いわゆる、まあ、じゃあちょっと、首都圏と。はいはいはい。まあ、プロレスの中心ですね、日本はね。インディー界はプロレス界をね、ちょっと首都圏と、はい、簡単に書かせていただきますけど。首都圏、アメリカ。うん。そして、3番目。うん。ここ、ゴールデンウィーク入ってすぐ行きましたけども。はい。道南リングに私、うん。参戦いたした北海道函館。はいはいはい。道南っていうんですよね、北海道の南の方。インディーではもう有名ですよね。道南リングに参戦しまして、はい、まあ、道南リングだ、まあ、僕は道南リングだけしか見てないんですけど、現状、うん、じゃあざっくり言うとどういうことかというと、こういう地方のプロレス、はいはいはい、まあ道のくプロレスに代表するね、はい、まあ、今地方の各団体がかなりこれは活気づいてると、うん、ご当地プロレスというかね、はい、なんかいろいろ、まあ戦場道のくいろいろね、九州プロレスとか、九州大阪などなどに代表します地方のプロレス、うんうん、これはまあ田尻さんとかも、はいはい、そうですね。最近の本でちょっと書かれてましたけど、うん、地方っていうのをまあ見てきましたよ、ね。おお。そして4つ目。どこ行ったか。ベトナム。おお。ベトナム行きました。まあ、ベトナムしか行ってないですけど、はい、東南アジアですね。うんうんうん。東南アジア。はい、こちら、皆さんノート書きましたか、うん、はい。この4つ。この4つの、プロレスを見てきたわけです。これそれぞれの現状を抱えてる問題とか、うんうん、その長所みたいなものが、うん、全然違うんですよね。まあそうですよね。全然もうプロレスの雰囲気とか、うんうん、
やってる、なんかこう抱えてる、こうなんかこう解決しなきゃいけないことみたいな、あ、はい、問題点とか問題点みたいなのがそれぞれ違うんじゃないかなというふうに思ってますので、一個ずつ私なりに解読していこうかと思うんですけど、まずアメリカ、うん、アメリカは現状今一番いいですね。まあなんかプロレス全体世界で見てもやっぱアメリカが一番盛り上がってるかなって感じしますよね。アメリカの市場規模はもう今もう日に日にプロレスは盛り上がっております、うん、特に私たちが、私が行ったのはやっぱレッスルマニアウィークに行きましたので、やはりもう世界中からプロレスファンが集まってきていて、ね、まあ DDT 東京女子が試合したですね、コレクティブと言われるところは、まあ一つの会場を、GCW という、まあ、今インディー界で一番大きな団体が、まあ、3日間4日間ほど抑えまして、そこにあらゆる興行がバーッと、うん、1日4興行ぐらいかな、4興行ぐらいこうやっていくということで、平均して600人ぐらい入ってました。あ、すごいね、日本だとビッグマッチクラス、ね、いや全部ビッグマッチ、今だったら本当に今だったら後楽園が、後楽園でね、埋まってるなぐらいのレベルで、うん、多分 DDT とか東京市も700とか、あ、すごいね、 GCW の一番入ってる興行でも750とか、はいはいはい、これ入ってないんじゃないかなっていうのでも500は軽く超えてる、だから新規場以上でね、いやもう全然フェイス、うん、常にフェイスで、常にフェイスで4日間やってフェイスずっとパンパンみたいな、4工場4工場4工場で、それはすごいね、12工場か12工場あって、それが全部、まあ、最低限でも、フェイスパンパンと、レッスルマニアの裏でフェイスパンパン工業ができるってことだよね、はい、ただレッスルマニアの裏って言ってるんですけど、うん、レッスルマニア中はね工業やってないです、ちゃんと中はね、さすがにね、レッスルマニアの間はみんなで会場でレッスルマニア見てました。そうだよね、レッスルマニアの間はやっぱねやらないっす、まあ、アメリカもやらないんだと思って、さすがに、だって全員がレッスルマニアがあるからここに来てるのに、あ、そう、レッスルマニアの裏にぶつけたって誰も来ないわけですよ。まだ日本は 1.4 の裏をやるもんね。そう、1の裏ってあるんですけど、そうじゃない、やっぱさすが賢いんだな、ね、でも頭良かったですね、そのちょっとこう要はレッスルマニア4時間ぐらいあるわけ、うん、本来はもう1日1日34、1日34って4工場4工場をやってる、うんうん、なんかレッスルマニア当日だけは昼やって、うん、次夜中なんですよ。なるほど、レッスルマニア5なんですよ。レッスルマニア前と前と後なんです。で、その時にレッスルマニア中って時間がめちゃくちゃ空くわけじゃないですか、4時間5時間、だからそこであの GCW というのは今回パンジャビプリズンマッチっていう、うん、竹の WW の歴史に残るクソ試合があったんですけど、うんうん、あの竹の金網戦ですね、はいはいはい、竹を組んで、うんうん、金網を作るジャングルジムみたいな、はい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 、のを作ってやる試合が WW の歴史に残る、うん、まあ、あのクソ試合だということ、それをまあパロッて、なるほどね、はいはい、パロッてパンジャビプリズンマッチってやったんですよ、うんうん、まずパンジャビプリズンマッチっていうのは映像で見る分にはいいんですけど、うん、客からすると何をやってるか分かんないですよ。竹が太いからだ。竹がもう細かくて、そのジャングルジムの中で試合してるから、うんうん、分かんなくて見えないよ。そう、完全にテレビで見る以外は全く楽しめないっていう試合で、まあ、試合そのものもあんまり面白くなかったんですよ。なるほど。まあ、そういうのをそのグレートカリーがね、はいはい、試合があったんですけど、まあ、それをパロディにするっていう、うん、なかなか頭いいなと。まあ確かにね、この空き時間を使えば、うん、とんでもない準備ができるわけだから。うんうん、ということで、その深夜の興行も700人ぐらい入ってたんですかね、レッスルマニア。すげえなぁ。700、600、600、僕も一瞬だけ、僕、シェイン・ダグラスと一瞬試合しました。うん、もうその日は、もう何も発表されてないです。パンジャビプリズンマッチで、この8人タッグかなんかがあるっていうのと、うん、あとは60人ぐらい出るバトルロイヤルが、うん、発表されてるだけで、うん、誰が出るかわからないんです。すげえな。けど、600人入ってました。要はカードも、もう、もちろん出場選手もよくわかってない。よくわかってない。600人ぐらい入る。600人ぐらい入る。すげえなっていう、やっぱそれにプロレスの、プロレスっていうものの市場規模っていうのが出てるわけですよ。やっぱ日本って今、現状はすごくこう、対戦カード、うん、誰と誰が、この大会誰が試合、誰対戦マッチがあるのかとか、どんなカードがあるのかによって、すごくチケットの売り上げっていうのは、全、ね、上下しちゃうわけです。そうそう、だから所得が、ね、所得がだから カードを早く発表しなきゃいけない、うん、もう本当に GCW は逆、もう何も発表しないことがお客様のワクワクを作って、でさらにプロレスファンが多いなっていうのをすごく感じて、要は、うん、なんていうんですかね、まあ、これまた首都圏の話にもなってくるんですけど、うん、ジャンルのファンがやっぱ多いです、ちゃんと。その人たちってやっぱレッスルマニアも、まあ、言うてインディーが好きで WWE なんてとか言いながらもやっぱ WWE 見てるんですよ。そうそうだね。WWE なんてさーとか言いながら、誰が誰とかみん
知ってるわけです。そこは日本もね、新日本なんて見ないよって言っても新日本知ってるわけだ。そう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 、一応 G1 の結果は見るみたいなとこなんですね、うん。まあ、もっとアメリカは住んでそういうのがあるから、うん、要はその60人ぐらい出るバトルロイヤルの中でも、うん、要は最初、まあ、フィラデルフィアだったんで、うんうん、まずシェイン・ダグラス、ECW が出たらもう、うわーってなるわけですよ。うんうん、うわー、シェイン・ダグラスだ、うん、で、まあ、その若手の選手とかパカパカパカ何人か出てたり、うん、まあ、インディーのちょこちょこ有名な人が出たりとか、はいはいはい、で、そこにサプライズでトミー・ドリーマーが出て、おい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 、トミー・ドリーマーってなって、うん、で、さらにまあ、インディーの売れっ子で言うとマイク・ベイリーとか、はいはい、マイク・ベイリー、ね。あの辺が来たらみんなも、おー、ベイリーってなって、うん、で、最終的に、まあ、ヨシヒコなんかもそうだし、あと、チータも出てましたね。あー、はいはい、チータも出て、で、最後の方にアチャさんが出た時も、みんなもう夜中の2時、3時にもスタンディングオベーションで、うわー、すごいね。日本のビッグネームだもんね。はい、でも、要はそれって、その、なんですかね、それぞれの団体ファンじゃなくて、もう、レスリング、プロレスが好きな人が600人集まってるから、そうだよね。熱量がいいんですよ。あー、だって、あのお目当ての選手を見に来てるわけじゃないですね。うん、もうプロレスを見に来てるから、うんうん、誰が出てきてもうわーっていう、うん、こいつ出るんだみたいなのがずっと1時間ぐらいかなずっと続くっていうことで、なんかこう単純にプロレスファンが多いっていうのは、ね、日本と今現状すごく、うん、違いますね。はあ、そうね、今コメントあるけど、日本だとバーモンスターが比較的ね、当日発表、うん、当日発表ね、という感じですね。出役の選手も当日カードし、アメリカは結構それ多いですね。当日行ったらこんなカードねみたいな、うんうんうん、はい、っていうのがあるんで、まあ、そういうので、まあ、アメリカっていう市場規模っていうのはどんどん拡大してるなっていうので、うん、まあ、なんですかね、ちょっといい部分ばかりちょっと取り上げましたけど、うんうん、これね、あのテーマ実は2番目のテーマがですね、アメリカについてなんですよ。うんうん、この今は各地って言ってますけど、うん、ちょっと2番目のテーマでアメリカをちょっとだけ掘り下げようと思ってます。うん、アメリカはこれぐらいにして、はいはい、アメリカは非常に今市場規模が乗ってるよという、ね、いうお話でちょっとまとめようかなと思います。うんうん、はい、で続きましてこちら、我々が主戦場としております。そうね、首都圏は、はい、まあちょこちょこ試合をさせていただいて、うん、まあ、4月だけじゃなくて5月もしてきましたけども、うん、やっぱりね、一番この中で一番厳しいのはどこだと、うん、今課題を抱えているのはどこだって言ったら、やっぱ僕は首都圏だと思います。ほう、辛い。まあぶっちゃけ日本のプロレスの本当中心じゃないですか。中心、日本のプロレスの中心、はい、インディーの中心、うん、一番辛いんじゃないかなと。はあ、見えない。うん、まあ、まあ、本当ね、まあ、まあ、私もその業界で働いてるものとして分かりますけど、明るいことを言いたいですよ、もうこれはもう楽しくなりますよっていうことを、ね、言いたいですけど、見えない、確かにね、これはね、現実、まず、工業という、ものの、うん、まあ、飽和状態、うん、はいはい、土日集中、はいはい、土日集中、飽和状態というのは、やっぱ、はい、すごい交流が多い。まあ、驚くわけですよ。クォータースケジュール。クォータースケジュール見るとね。見たらすごいじゃないですか。これは外国人選手なんか僕はよく迎えに行ったりして、うん、いや、日本はすごいね、なんて。いや、見ろよ、これ、うん、ファンが作ったサイトなんだけど。うん、なんだこれ 31? これは交流の数か。交流の数だよ。そんなことあんのかみたいな。そうだよね。日本でだもん。アメリカも多分、日曜日とか土曜日だったらさ、うん、50工業とかやってると思うんですよ。だってアメリカ全部、各地でやってるんですよ。でも東京だけで20工業とか。そうそうそう。いや、レスラーがね、試合したらそのままコスチュームで電車乗って次の会場行ったりとか、あるよ。そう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 、みたいな。あるある。全然ある。この前の松井さん工業でいうと、後楽園ホールで試合したヤンキーに条件中が新幹線乗って大阪で試合してるんですか。そうそう。試合中入れ替えたけど一試合しかない。そういうこともあるよ、なんて。そういうことみたいな。まあ、でもそれがなんか元気、なんかこう活気があった時代もあった、2010年ぐらい、うん、2010年代っていうのもあったんですけど、うん、現状やっぱどんどん、まあ、各団体の集客は厳しくなっていって、ちょっとコロナ明け厳しいよね。コロナ明けぐらいから厳しくて、でもなんですかね、首都圏の抱える問題っていうのは、うん、なんだろうな、いろいろあるんですけど、うん、いろいろ実はこれうまくいってるっていう、うん、うまくいきすぎてるから、各団体がうまくいってるからこそのなんでしょうね、こう失敗というか、ほうほうほう、っていうのがあるんじゃないかなと思って、ほうほう、僕は各団体がね、うん、そのコロナ禍に入って、うん、厳しいっていうか、もうどうしようもないっていう中で、うんうんうん、すごくこうマーケティングというか、うん、
あのお客さんをね、うん、お客さんをマーケティングして、うんうん、それ顧客を作る顧客自分たちのコアファン、はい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 、はい、コアファンっていうのを、まあ、あのコンビニの話になるんですけど、うん、まあ、僕はあのコロナ禍前から読んで好きな本があって、うん、まあ、コンビニエンスストアの売り上げの8割を支えるのってどれぐらいの人かっていうと、うん、そのコンビニを毎日のように使う2割の人なんですよ。ほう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 。逆なんですよ。だから普通に駅前にコンビニがありましたっつって、うんうん、売り上げがこんぐらいあるとするじゃないですか。うんうん、ここは 100%。はいはいはい。ここね、天井がこう 100%。はいはい。で、その売上の 100% のうちこの 80%、うん、ここを支えてるのって、うん、顧客が全部こうやって顧客がね、うん、いたら、毎日通うこの人たちなんですよ。はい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 。ここがここを支えてるっていう。要は家の近所だったりとか、あの会社の帰り道にあるとかそういうことだよね。この人たちは毎日このコンビニを使うことによって、このコンビニの売上の8割を占めてるわけです。はぁ。で、ここはまあ新規の。はいはい、たまたまそういう人に通りかかった、うん、この人たちがこのコンビニの、うん、売り上げを支えてる、うん、コアファン、はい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 、これコンビニに限らずファミリーレストランファミレスだったりとか、はいはいはい、飲食店とかも、うん、そう通う人たちがこの売り上げを作ってるんですよ、うんうんうん、まあそうだろうね。で、今後日本は少子高齢化が進んで、うん、人口がどんどん進んでいく以上、うん、マーケティング上このコアファンをいかに獲得していくか、そうね、っていうのが非常に重要になってくる中、うん、コロナ禍に入って多分各団体ちゃんとコアファンをねキャッチしてると僕は思ってます。あ、成功してるんですよ。確かにビジネス上色分けができてるというか、はい、多分プロレスファンがそうこれはねそうコアファンみたいな、ね、そうプロレスファンは減ったと思うんです僕、うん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 、プロレスファンはコロナ禍を経てこの4年間で減ったんですけど、うん、丸々ファン、うん、強いては各選手の、はいはい、誰々のファンっていうのは増えたと思うんですよ、うんうん、はい、っていうのがあって、各団体それが成功してるし、日本のエンターテインメントそのものがどんどんそういう方向に進んでいってる、うん、からプロレスファンっていうものが減ってるっていうのが多分ね現実かなと。いろんな団体見てるってことは減ったかな、ね、そうね、減ったんすよ。あ、うん、このカードがあるから、じゃあ今日は大、ね、大日本行こう。そうそうそう。DDT 行こう。あ、これは、じゃあ 2W の後楽園、うん、新規版もこのカードいいなって、うん、各団体を見て、うん、カードを見たりとか、うん、まあ、ちょっとその団体で今進んでいっている構想をできるか、うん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 、それをチェックして、あ、今日はドラゴンゲートか、あ、新日本も今日はカードがとかを、全体を見て決めるんじゃなくて、その、じゃあ例えば、頑張れプロレスの話とかも言ってましたけど、うん、頑張れプロレスだったら頑張れプロレスのこの日のカード見て、うん、あ、頑張れプロレスのこの日のカード比べる、あ、ガンプロも例えばトリプル T とか他の団体とか全部見て、うん、あ、今日はここかな今日はここかなみたいな、うん、っていうプロレスファンは圧倒的に減ったなって減ったなって思うね、いうのはあるんで、なんかそれがね、うん、各団体が頑張って売り上げを上げている部分と、うん、逆に足を業界全体のベースを落としてしまったんじゃないかなっていう。特にインディーは多分試合大会数がそもそも少ないから、そう。そこの例えば、まあ、ガンプロ出して悪いけど、ガンプロのファンだったらガンプロは月せいぜい4回多くて4回、4回、うん、ぐらいでしょ。そうするとまあプロレスに月4回全団体見てたらもしかしたら土日って全部土日になっちゃうから、うん、ましてやこうなんかこういろんな団体を見るのも難しくなってきてるし、うん、っていうのもまああるかなというふうに思いますね、うん、でここコメントでね、数年前ニッコプロでいろんな団体を見せたけど、今は受け身だと情報がなかなか入ってこない、そう、あ、情報がね入ってこないんですよ。はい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 、うん、そのあれ浦和さん来ました、お、この共有は安さんかな、安さんですか、情報入ってこなくて、うん、これ僕だけかなと思うんですけど、うん、僕あの多分みんなもそうだと思うんですけど、うん、あの X のタイムラインって、うん、明らかに今あのおすすめとおすすめじゃないのを選べるじゃないですか、うん、はいはい、選べる、おすすめじゃない方を選んでも、うん、だいぶ AI で選ばれてますよね、あーって気がするな、あの要はフォロー自分がフォローしてる人、そう、フォローして、昔はちゃんとフォローしてる人が順番に流れてきてたんですよ、それが今おすすめやると、そのフォローしてない感じでも AI が選んだ、うん、そのフォローしてなくても合いそうな人、合いそうな内容のポストをバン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 出してくるんですけど、うん、今そのおすすめじゃない自分のタイムラインを見ても、うん、ある程度選別されてて、うん、でそのあれ何も情報入ってこないなと思って、誰かのレスラーの、うん、
プロフィール行くじゃないですか、うんうん、ちょっとつぶやいてるんですよ、うん、あれっつってなんでこれ流れてこないんだろうみたいなとかって結構あって時間が見てない時間がだいぶあくとだいぶはしょられてますよ、ね、めちゃくちゃはしょられてます、うんうん、だから自分がなんとなく、うん、AI が判断したこいつ興味ありそうだなっていうのだけが結構上がってきて、うん、本当に順番通りになってなくて、うん、全然情報が入ってきづらくなったっていうのは多分かなりねでかい、そう、ね、思います。情報型っていうだから幅広くちゃんと情報を得ようとすると X は難しくなってくる、難しいですよ、うん、はい、宇田川さんがおすすめで、いやおすすめもそう見ちゃうと色、うん、情報型になっちゃう。多い情報型だよね。本当情報型よ。でも情報型だから、うん、その AI が選別してあげて、なんかね、うん、本当にだから例えば4月から僕って頑張れプロレスじゃなくなったから、うん、頑張れプロレスのものを見なくなってるんです、はいはいはい、あんまり、うんうん、まあ参戦する予定もないし、ねうん、ハッシュタグガンプロも見ないわけじゃないですか、うん、所属試合してた頃だったらね、ちょっとみんなの感想とか読みさせたりとか、うんしたり、あと、ああ、ちょっと、ガンプロの情報をリツイートしなきゃとか、いろいろ調べたりとか、うん、明らかに自分自身が、ハッシュタグガンプロってツイ、ね、ポストする回数が多いから、うん、おそらく AI も、ガンプロっていうのを、こいつはいっぱい見てるぞと、認識してるから、うんうんうん、あれですけど、本当に4月以降僕、ガンプロを見ないから、タイムライン流れてこないんですよ。あ、そう。やっぱそういうもの。いや、みんな、それで、うんうん、いや、旗揚げ戦がね、うん、チケットの売り上げが好調だから、はいはいはい、旗揚げ戦っていうか新スタートが、はいはいはい。で、クラウドファンディングも好調だから、ね、だからみんな、そう、ちょっと、うん、X サボりすぎだぞと、何もやってないじゃないかって言って、みんなのプロフィールたまに見に行くと、うん、しっかり告知してるんですよ。あれあそう、やっぱそういうもの。なんで流れてこない、なんでこの人たちのポストが全く流れてこないんだろうと思って、結構この、弾かれてると、はい、だから AI 的に、まあ、ショーターはこれを見たぐらいは、そうそう、ガンプロはまあ最近見なくなったなって弾かれてる。弾かれてるんじゃないかな。弾かれてる感じがして、うん、なかなかね、情報の摂取が難しくなってて。ああ、なるほど。で、僕、スマホを格安 SIM に変えまして、うんうん、それがですね、なんとシュープロモバイルに対応してなくて、ね、そうなのよ。俺もそうなのよ。ってなると、シュープロモバイルを見なくなって、うん、ると一気にプロレス界に情報が入ってこなくなるんですよ、うん、まあシュープロはそれは唯一の専門誌だからそれはそうなんだけど で、はい、でも逆におかしな話でそれだったらみんなプロレスファンは基本的にシュープロを見なきゃもうダメなんですはずなんじゃんシュープロモバイルが見ないと他の選手なんか誰かが欠場したとか対戦カードが決まったとかが全く流れが来なくてああ結構で X を見ると偏ってるわけですよ、うん、絶対 AI に判断されてるので、うんうんなかなかね、情報が手に入らなくなって情報を発信するのも難しくなったなっていうのはまあありますね、はい、ちょっとだいぶ話がそれらしいそれでいてシュープロがなんかすげえ今人気が上がってるっていう話も聞かないしそうなあなるほどねプロレスファン専門の SNS ああなんかね須山さんが新しくここでコラム書くみたいなあなんか仕事があるって、うん、ちょっとマトリニュースは見れます、うん、マトリニュースは全然普通にウェブで見れるんで、うん、はいいやそういうわけで首都圏がですね、うんまあ、ちょっとコアだからコアファンを獲得してるがゆえにちゃんとこれまたねテーマ3で喋ろうかなと課題にしたいなと思います、はいはい、日本、まあ、ちょっとテーマ2もそうなんですけどアメリカと日本の違いというか、うんうん、団体っていう概念ああそうね、はいはい、が生んでいるんですよねコアファンを作るっていうことは、うん、っていうのがあってでそれ首都圏っていうのはこの団体っていうのが、うんまあ、多いわけじゃないですか。インディーの風邪でも今何だったか分かんないもんね。団体っていうものが結構もう今の時代僕は限界なんじゃないかな。団体の良さもあるんですよ、めっちゃ。うん、でもやっぱこれって日本の団体っていう、その仲間っていうかなんですかね、うんうんうん、絆みたいなものってやっぱ絶対アメリカにはないし。そう、ああ、なるほどね。はいはいはい。まあ、あるとこあるんですけど、うん、なんかそれを見せるっていう。そうね、アメリカは見せないよ、それはそれ、うんうん。なんかこう、団体の限界みたいな。団体っていうものの限界みたいなものが作り出してしまったコアファンを獲得する、うん、これはちょっとね他のエンタメもそうなんですよね、うん、最近ちょっと見たところもなんかそうだったんですよね難しいなコアファンを獲得することによって売り上げを、うんまあ、増やしているそうね成功してるんですよ各団体だから団体ちゃんと成功してる興行にも来てもらうしグッズを出したら買ってもらうし、ねうんということでコアファンの獲得には成功してるんですけど、うん、それがプロレスファン全体をこう減らしてしまったんじゃないかなという、うん、いう
持論かなというふうに、まあ、首都圏厳しいなというふうに思ってます、ね、だからうまくいってるのもありつつ、うん、うまくいってない部分もありつつ、うん、というところがまた首都圏かなというふうに思ってますね、うん、そして地方、うん、地方でございます。これはまあ僕はドーナリングしか行ってないんで、はいはいはい、地方は元気だなと思いました。ほう、はい、元気だし、うん、なんか未来もあるなと思いましたね。まあそれこそ X 上でしか見ないですけど、はい、九州プロレスとか、そう、なんか元気だな、すごい活発だし、すごいなっていうふうには思いました、うん、単純に、ちょっと思ったのは、うん、プロレスっていうだけじゃなくて、うん、地方が抱える問題っていうものに非常にこうリンクしてるというか、うんうん、多分ドーナリングが使った会場とかも、うん、まあ、市民センターの小ホールみたいなのとか、もうなんていうんですかね、多分、うん、まあ、税金で建てられてるわけですよ、はいはいはい、市の税金とかで、要はあの企業とかが持ってる建物じゃなくて市が管理してる、ね、市が持ってたりとか、うん、管理してたりとかするもの、体育館みたいなところとかもそうなんですけど、で結構新しいの多いと思うんですよ、各市町村、うんうん、地方、それがね、うん、多分ね全く使われてないこととかがあるんですよ、いわゆる箱物問題ですね。そうこれは結構地方の、うん、多分自治体が抱える問題だと思って、うんうん、でその箱を何もしないで置いておくことって非常にこう行政からすると、まあ市民からのこう何ていうんですかね、どうなってるんだと、我々の税金を作ったのはいいけど使われてないじゃないか、我々のために、市民のために使われてないじゃないかということで、うまくそういう行政の方とタッグを組めれば、そういうところは比較的借りやすい、使いやすいんじゃないか、協力してくれる、はいはいはい、やっぱ都内首都圏でそういう市民ホールとかって借りれないんですよね、うん、まあ借りられないんだよね、埋まってるし、うん、その市のイベントとか体育、部活コンサートとかあったりね、部活とか講演会とか、うん、とにかく埋まってるんですよ、うん、でも地方ってもうただあるんですよ、うん、そうね、はい、本当下手したら季節ごとにしか使われなかったりするからね、そう、うん、名前だけあって、うん、管理人さんも別にね、だからそこでまあ、地方行政の問題ですけど、うん、そうやってなんとかそこを打ち破れば、うん、貸してくれるし、会場費も非常に安く、コメントでもその通り、箱物の限界、北海道は広い、北海道、ドーナーは本当に思いました、あ本当、あ、これは使われてないんだ、ここと、だから使うことによって、うん、まあもちろん市民の人に対して の、 そのこういう使い道がありますよ、はいはい、あなたたちの税金で作った建物っていうのはやっぱこう市民にこう娯楽を提供する場所にもなるんですっていう、そうね、娯楽の提供という意味でのプロレスはあるよね、あるんで、ね、うん、そういう部分で使える会場とかがやっぱいっぱいあったりとか、空いてるところが あるっていうのはまず一つと、うん、で大阪、九州、まあ、北海道とかもそうなんですけど、うん、まあ、僕はもう X で見たりとか、うん、実際道南行ったりとか、うん、そのチケット収益だけじゃないんですよね、ゲート収入だけじゃなくて、うん、まあ、首都圏だともうグッズ収入ですよね、そうね、グッズ、まあ、配信がギリかな、はい、うん、グッズ収入で、うん、向こうはやっぱこう協賛的な、はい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 、個人じゃなくてやっぱ企業、はいはい、企業さんがついて、でやっぱ それもやっぱ企業がつくっていうのは、うん、やはりさっき話したみたいに、うん、まあ、税金で建てた建物で、うん、何もないやっぱそうやって地方創生とか、うん、地方やっぱどんどん活性化、ね、活性化、うん、やっぱこう久々に行くとね、うん、結構思うんですよ、うん、あ、これはちょっとこの街って、うん、本当に娯楽もないし、うんうんうん、酒飲んで遊ぶぐらいしかないよな、繁華街があるわけでもなくっていう、はい、それはやっぱりその地方としては非常に抱えてる大きな問題だと思うんですよ、うんうん、そういうものを解決する部分でプロレスっていう娯楽を作る、提供して、うん、人が動く、お金が動く、はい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 、っていうものに企業っていうものが協賛するっていうものって非常にこう、なんていうんですかね、公共の精神に即してると、いや変な話だけどさ、例えばそれでなんか地方活性化しようっつって、例えば有名な芸能人呼ぶとしたらそこのお金がかかっちゃうじゃない、でも言っちゃえばプロレスってそんなにかかんないよね、で老若男女楽しめるというね、まあ、正直言っちゃ知らない人が来ていいわけですよ、プロレスなんて、うん、そうね、知ってるレスラーだっていなくても見に来れば楽しいわけ、うんうんうん、そうだね、でそういう部分で
でやっぱ企業の協賛というものは取れやすい、うん、でましてやその、まあ、大阪プロレスさんとか九州プロレスさんとかやってる、うん、まあ、無料で大会を開催するっていうのも、うん、やはりちゃんと収益がある。やっぱその無料で人を、まあ、イベントをやって、うん、人がバーッと何百人って人が集まる、うん、それによって人が動いて、うん、まあ、その近隣の店舗だったり飲食店とか、ね、飲食店とか、うんうん、まあ、そ本当に下手したら駐車場だけで何万って売り上げが出るわけですよ、うんうん、その周りだけで。でやっぱイオンとかもやったりとか、うん、でもイオンにそれだけ人が来る、うん、まあ、いる時間が長くなる、うんうん、そうすると使うお金も、はい、増えるっていう部分で、やはりその、そういう部分では地方の、その、今、地方自治体が抱えている問題に、エンターテインメントっていうものが必要とされてる中、プロレスって意外とあっさりできるエンターテインメントだし、老若男女楽しめるエンターテインメントだな。いや、だって急にブレイキングダウンが来たって、そんな、あんな殺伐としたの殺伐としたしたりとか、やっぱ教育に良くないっていうのになっちゃう。プロレスはやっぱ一番すごくこう、別に格闘技で話してるわけじゃないですけど、うん、プロレスってやっぱすごくこう、ファミリービジネスなんで。ヒーローショーに近い要素もあるからね。ファミリーコンテンツなんで、うんうんうん、はい。ファミリーコンテンツだし、うん、コアのファンも見れるっていう部分で、うん、協賛。企業がちゃんと協賛してくれる。で、その協賛っていうのが、うん、なんていうんですかね、ごっちゃですっていう感じじゃないですよ。うん、なるほどね。要は、うん、ちょっと一昔前だとね。一昔前だと、こんなんしとけだと、あ、あそこ金出してくれるから。うん、あ、いいっすか、社長ちょっす、ちょっすみたいな感じの、うん、で、お金出してくれるじゃなくて、企業もそこの大会、イベントに協賛することによって、その企業も、やはり地方としてしっかりと、その地域に貢献することもできるし、まあ、名前を出すこともできるし、その名前を出すことで、ちゃんと、地域に、プラスのものを提供してるっていう、ものが作れる、うん、日本どうしても首都圏のエンターテインメントの協賛っていうのは、うん、名をネームを出すっていうだけ、はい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 、でその広告なんですよ、うんうんうん、まあ、地方の方がその回っていく、そのそう、ね、地方のためにお金を使ってその企業もイベントも、うん、まあ、見に来たお客さんもみんなウィンウィンになる。そうね、なんか、勝利者賞にお米プレゼントとかね。そういうのもあるし、うんうんうん、なんで、地方の方がすごく可能性というか、うん、裾野がバーッと広がってるし、うん、なんか、あと会場もすごく元気でした。ああ。やっぱコアファン、なんていうんですかね、僕はもう随分前から、こう、推しっていう文化がエンタメを潰したっていう、持論も唱えてるんで、極論を唱えてるんで、まあ、地方の会場にはね、うん、推しがいないんですよ。まあそうだよね。だからね、どの試合もそれなりに盛り上がるっていう。はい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 。はい、よし、まあこれもさっき言ったよし悪しなんですけどね。うんうんうん、はい、よし悪しなんですけど、うん、まあ、いい意味ではなんかこう、面白いな、何を見てもフラットに見てるっていう部分があって、うん、大会の会場の雰囲気がすごくいい。そうね。みんな全部を見てるっていう。老若男女来るもんね、うん。とりあえず見るっていう、うん、見てみようっていう、楽しんでる。全体を楽しんでる感じですね。うん、まあ、アメリカに近いですよね。誰が出てるからとかじゃないですよ。プロレスやってるから、うん、まあ、見たことない人も多いでしょうし、うん、あ、なんか目の前でプロレスやってるすごいな、みたいな。うん、あ、そうそう、企業も協賛すれば節税になる。まあ、これもあるかもしれない。なるほどね。そうか。こういうのもあると思います。なるほど。システムとしてよくできてるな、ね。できてますね。まあ、こういう意味では地方はすごい元気だなっていうふうに。思いましたね。そうね。で、僕がなんか地方でめっちゃいいなと思いつつも、うん、逆にこれは、ちょっとどうなんだろうなって思って、まあ実際僕は 大阪とか九州とか見に行ってないから分かんないですけど、うんうん、やっぱこう、プロレスの、面白さの一つがちょっとだけ欠けてるような気がして、無料イベントとか、うん、たくさんの人が毎回、新しい人、今日プロレス見たことある人、わー、うん、で、プロレスを初めて見る人がどんどん増える。はいはいはい。ウィンウィンだなと思うんですけど、うんうん、やっぱこう都内、まあ、ニコプロ民の人たちもそうなんですけど、やっぱプロレスを見て戦っ、うん、そのこういうカードがあって、うん、負けて、うん、勝てない、うん、タイトルマッチ挑戦してダメ、うん、またやってトーナメントとかあったりリーグ戦があったり、うん、はたまた挑戦者決定戦があったり、うん、あってタイトル挑戦して取る、うん、とか仲間の裏切りとか、うんうん、そうやって追い続けることで生まれるプロレスのうわーっていう熱量みたいな、うん、いわゆるストーリーをかけて、ね、ストーリーをかけて得る熱量感動を、うん、まあたまにはバッドエンド、うん、そうね、はーっていうクソーみたいな、
あのこんなもう二度と見るかプロレスなんてって思いつつもまた行っちゃうっていう、そういうこの追いかけ続ける、うん、もちろん追っかけてるもの人もいっぱいいると思うんですよ、うんうん、現地でね、うん、ただどうしても無料興行があるとそういうのはできないと思うし、うんうん、もっとねそうやって新規のファンを獲得するためにやってるし、まあでもちゃんとねあのツイッターとか X とか見てる限りはそのちゃんとタイトルマッチがあってとかは見てるんで、うん、きっとあの追っかけてるファンもたくさんいるんだろうなとは思ってるんですけど、で、うんうん、そのなんですかね、僕が会場で 見たりとかしたりこう映像で見てるとき、うん、あのこのグワーっていうグワーっていうあの感じっていうのは、うん、多分見続けてるから感情移入し続けて何年も応援してるからこそ味わえるものなんで、うん、まあ今コメントは点と点がね線になっていくのを楽しんでいくのと、どうしてもこう地方の大会だと点になっちゃうんですよ ね、 そうね、点を打ち続けてて、まあ、それぞれの点は非常にクオリティが良くて、うんうん、ウィンウィン、企業もお金的にも団体的にもウィンウィンなんですけど、なかなかこれをいやいや、そうだ、九州大阪プロレス、九州プロレスはちゃんとできてるから、うん、言えないですけど、ちゃんとタイトルマッチとかもやって流れも作って感情移入もしてるじゃないですか。お客さんは僕が X を見てるから、はい、だからできてるなと思うんですよ、はい、船長さんとかね、そう、うん、できてるとこはできてるけど、うん、なんかそのそういうのばっかでも意外とそこだけじゃなくて、うん、できてるとこはできてるし、でも地方のイベントって今後どんどん増えていくかなと思うんですよ、うんうんうん、その団体じゃなくて、はいはいはい、どこどこの村なんかやるとか自治体がやるとか、あのそれこそこの間ね、はい、あの関根龍一選手の地元でやった、はい、ああいうのとプロレスを呼んだりしてとかっていうのは、そうそう、だから それはそれでいいですよ、うん、めっちゃ、うん、むしろそういう大会いっぱいやってほしいんですけど、うんうん、はい、やってほしいですけど、なんかそういう熱量、まあ、別でだから別ベクトルで考えたら全然いいんですよ、うんうんうん、別に良、はい、くないとか言ってないですから、ね、あ、でもそういう熱量はこれじゃ生まれないなと思って、うん、はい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 、まあ、確かにでも大阪とか九州はちゃんとタイトルマッチとかもやったり、うん、こうストーリーが流れてるんで、ああなんかすごいよくバランス取ってやってるなと思います。そう、ね、本当センターなんかは、はい、あのうまいことビッグマッチを首都圏でもやったりとか、やったりとかちゃんと情報が入ってくるじゃないですか。そうそうそう、うん、かそういうとこできてるとこはできてるなと思うんで、だから無料興行がどんどん増えてくっていう部分では、なんか地方は僕はいいのかなって、うんうんうん、だから無料興行だけになっちゃうとそういうのなんですかね、プロレスファン僕の心のグワっていうのがなんか生まれづらいのかなっていうのは、熱量をね、はい、見てね、はい、まあ、でもまあ九州プロレスとか僕は X とかで見てるとちゃんとやってるから、まあすごいなと思う、まあ、どうやってんだろうなと思っちゃいました。田尻さんがね、いろいろ考えてるのかも、どうやってんだろうなと思って、だってね、無料のイベントと普段の興行を見る人とね、やっぱそこには物語があるから、よくなんかどうやってんだろうなっつって、ね、しかもビッグマッチすごいビッグネームを呼んだりもするしね、そこはどうやってんだろうなと思っちゃうんですけど、うん、その無料の興行、無料、全部無料でやりながらもちゃんと全部追っかける人がいるっていうのはあるんで、うん、いやでも本当にね、なんか僕はそういうちゃんとこう運営してる団体だけじゃなくて地方のイベントプロレスがどんどん増えてくるなとは思ってるんですけど、うんうん、それはそれでめっちゃ面白いです、うん、単発は面白いけど、なんかそればっかになっちゃうと、うん、はい、ああ基本、そうそう、いや無料なんだと思うんですけど、うん、基本はそう、基本無料なんだ、無料の中からそう追っかける人もどんどんこう作ってるのかなっていうのは、なんかすごいなと思いますね、うん、ぜひ京都選手が、はい、そういう団体参加する機会が、参戦する機会があったらちょっと見てきてほしい、まあ見たいですね、うんうんうん、なんかそういうずっと追っかけてる人もいるのかなとか、うん、大阪プロレスなんか有料の大会と無料の大会が両方あったんや、あるらしいね、はい、うん、そうそうそう、だからそこのなんかどんなファンがそこにはいて、うん、じゃあそのなんかこうね、やっぱストーリーが展開していくところを、うんうん、どれぐらいの人はそれをこうガッと感情移入して見れてるのかなとかは、なんかどうやってバランス取ってんだろうっていう興味はありますね、うん、はい、どうやってんだろうな、でも本当に地方はなんか明るいなと思いました。そうね、元気だな、元気だなっていう感じ、うん、本当になんかね、行政の問題を解決してくれる、ね、プロレスが解決してくれるんじゃないかって思えるぐらい、うん、まあ、さっきコメントあったけど、まあ、言葉ちょっとあれだけど、敷居の低いエンターテインメントとしてのね、プロレスってやっぱ敷居低いんで、うんうん、誰でも楽しめるもんだから、
馬場さんが言った大衆娯楽。大衆娯楽だから、それで、やっぱね、道南とかやっぱ見てると、街の活気みたいなのって結構ね、シビアに、これ、あ、やっぱ地方って、まあコロナ禍もあったからかわかんないですけど、うん、地方の街並みって結構、大変だなって思うんですよね。うん、大型チェーン店だけがあって。はいはいはい。商業、じゃあ、なるほど、わかりました、はい。まあ、ストーリー楽しんでるんだ。じゃあ、すごいな。別にストーリーがないじゃんとは言ってないですから。厳しい人じゃない。あるなと思って、どうやってんだろうなと思って。厳しい人じゃないぞ。どうやってんだろうなと思って。はい、もうすごいなと思ってます。でもなんかこれってどうや、なんか、ドーナーリングだけだと交流の数が少ないんで、多分、ドーナーのカツオさんとかも、多分悩んでたい、悩むっていうか、こういうのって難しいですよね。まあ、特にカツオ星人がドラゴンゲート出身ですから。こう流れが。そうって、なかなか道南だと作れないですよね、みたいな話はしたんです。うん、で、しかも、まあこれ道南っていうか北海道に限るんですけど、町と町が遠い。そうで。から、同じ人は来ないっていうのを、ああ、そうか。悩んでました。アメリカじゃないけど、本当に広いから。アメリカじゃない。ここでやって、ここでタイトルマッチとかやっても、全部は、なかなか繋がんないんですよ。そうだよね。めっちゃ難しいですね。っていうのは言ってましたね。はい、まあ、これがまあ地方の、はい、地方。はい。地方って言ってもまあだからまあこれだと大阪と九州はちょっと除外されちゃいますけど。そうね、選挙とかね。なんていうんですかね。もうこの中でこう完成形を出した人みたいな。そうね。そう完成形を出した。正解を出した。正解を出した。でまあまあ苦しんでるっていうか、ね、葛藤を抱えてる団体もあるんだなっていうのを感じましたね。そして東南アジア。はい。はい。東南アジアは、うん、まあ、僕ベトナムしか行ってないから、うん、ちょっとわかんないですね。わ、うん、かんない。わかんないですね、うん。僕ベトナム行った時500人ぐらい入ってたのかな。はい。元気はある感じでしたね。ただ、物価もやっぱ、ベトナム、マレーシアとか、うん、やっぱ安いし、うんうんうん、選手も別に月2ヶ月1回とかの興行で、うん、まあ、もちろん仕事しながら、普段仕事しながら、うん、この日、プロレスをやるっていう感じでやってて、うん、ね、東南アジアってこう、話が出ると思ったらなんか、あれみたいな。そうね。なんか、なってるんですけど、それこそ、まあ、いろんな、クリスとか高梨君とか行ったりとか、ね、桜さんとかが行ったりとかね。活気づいてきてる感じはすごいあるし、うん、多分国そのも、さっき自治体じゃないですけど、うん、どんどん地方の行政がどんどん厳しくなってるじゃないですか。うん、地方自治体っていう、うんうんうん。それに関して逆に東南アジアってどんどん経済的に発達していくと思うんですよ。ってなると多分 WWE も狙ってくると思うし。WWE 流れてるんだよね。流れてるんで、だから、そのベトナムだけですけど、ベトナムのプロレスを見、ベトナムのレスラーたちは、みんな WWE を見てるんですよ。まあそうだよね。基本、プロレスイコール WWE。プロレスイコールでも WWE だったんで、選手とかも技の、なんかこう、チョイスとか、ちょっと雰囲気の出し方とかも、WWE っぽくて、お客さんのノリも完全に WWE だったんで、なんていうんですかね。でも、まあ、このまんま行った方がいいかなっていうふう、このまんまでいいんじゃないとも思いつつ、うん、でも結構中には日本を憧れてたりとかすると、でも日本のプロレス成功しようとなると、うん、結構その WWE のテレビの WWE だけ見てると、うん、結構、まあ、厳しいよ。日本とはスタイルが違うから、ね。スタイルが違うから、うん、もっと学ばなきゃいけないこともあるから、うん、レスラーそのものの技術がどこまで上がるかっていうのが、うん、すごい難しいです。まあ、桜さんとか、田尻さんとか、クリスとか、高梨さんとか、ね、みんなが行くことによって、やっぱ指導したりとかして、レベルは上がっていくんですけど、結構、敷地とか、多分持ってたりとか、うん、道場とかあるところもあるっぽくて、ほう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 、そういうところでも、常に指導者がいるわけじゃないから。なるほどね。だから、こう、選手の技術そのものがどうなっていくんだろうっていうのは、結構不透明。うん、もっと、それこそ日本と交流が活発化してきたら分かんなくなる。そうですね。向こうの選手も来るから、こっち、うん、最近だとね、東京女子のカミーユとかね、はい、アレクシスとかも来てたりして、だから、ちょっと東南アジアは、うん、国そのものの経済事情がどんどん上がっていくと思うんですよ。うん、上がっていくと思うんで、うん、それにつられてプロレスっていうものも絶対上がると思うんですよ。うんうんうん、はい、そうすると逆に日本は今苦しんでる。やっぱ経済と一緒だと思うんですよ。うんうん、経済市場がきついとエンターテインメントっていうのはやっぱり下がるんで、うん、
いやでもそうじゃないんですよね。各エンターテインメント売り上げ最高高とか結構ニュースに出てるんですよ。ああすごいね。J リーグもそうだし、プロ野球もだったかな。あとエンタメビジネスはコロナ禍以上100何パーセントまで回復みたいなのとかも結構出てて、やっぱ一概に言えないなっていうのは個人的には思いますけど、うん、まあ、今後発達はしていくだろうな、ね、発達してやはり日本にね、恩恵が来るぐらい来るぐらいになるんじゃないか、うんうん、まあね、メジャー団体もこう結構アジアを視野にっていう意外とね、視野にそれこそ WW が本当ね、はい、来るかもしれない、来るかもしれないし、うん、あとちょっと強いなと思ったら東南アジア、まあベトナムもそう、タイもそうなんですかね、あとシンガポール、シンガポールね、うん、あとまあ、マレーシアも、うんうん、多分この東南アジア圏で、うん、結構英語喋れるんですよみんな。はあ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 、はい、うんうん、結局そこなんですよね、うんうんうん、英語喋れるから WW としてもビジネスのなる、ね、マーケットになる、マーケットになるよね、はい、っていうのがあって、うん、あ、英語喋れるから結局アメリカとかとビジネスができちゃったりするから、うん、なかなか日本が入ってこうって言っても、じゃあ日本って日本語じゃないですか。まあね、基本日本語だからね。だから、どう難しいのかなっていう、あ、大阪に行くと。調べた、はい。調べてくれた。ありがとうございます。そう、大阪はなんか有料もあるな。うん、アゼギア大賞でやってるイメージ。やってるやってる。トーナメントとかをやってるイメージがあるんですよ。そうなんです。だから、ちょっと、東南アジアは、まあちょっと、今後発達はしていくんだろうけど、うん、その選手のレベルとか、うん、団体の、その、なんていうんですかね、プロ意識、はいはい、運営していくっていう部分で、どうなっていくんでしょうねっていう。ね、それこそ7月に WW 日本には来ますけど。日本に7月の頃、うん、来ますけど。今後だから東南アジアに来るの、ね、うん、うん。やっぱ英語圏なんで、うん、全然あり得るなっていう。うん、まあ、経済的な成長も多分、うん、今後していくだろうなっていうのは、なんか感じました。ただやっぱベトナム行ってみて思いましたけど、うん、なんですかね、国民性とかやっぱ南国なんで、うん、ゆったりしてるんで、沖縄に近い感じね、沖縄に近い感じで、まあ、時間とかもまあまあみたいな感じなんで、それがじゃあそういうエンターテインメントビジネスはどうなんだっていうのはちょっとありますけどね、うんうんうん、なんでちょっとこの東南アジアは注目したい。そうですね、もうマレーシアとかも行ってみたいな、いろいろタイとかマレーシアも行ってみてちょっと見たいですけど、うん、でもやっぱ WW でしたね。そうね。WW、試合も雰囲気も WW、うん、なんか考え方も WW だったんで、でもなんかすごくアクティブな気がします。ここ数年で一番、はい、すごいアクティブに東南アジアにも動いてる感じがするんで、多分ね、日本の団体とかも結構マーケットにね、うん、支柱に収めたいと思ってる人たちいっぱい、ね、それこそさくらさんとかクリスとかはなんかいろいろ活発的に動いてるし、特に女子もそれこそね、カミーを中心にアジア王座を取ったりとか、うん、まあ、高井さんがこの前なんかマレーシアに、ああ行ってたね、インスタに上げてましたけど、行ってたね、行きたいなとか言ってましたけど、うん、そうなんですよね、なんか考えてるかもしれない、ね、はい、なんでこう意外と今後マーケットが広がっていく可能性、まあずっと前から言われてますけど、うん、東南アジアのマーケットがとか言われてますけど、ね、うん、本当に広がっていくんじゃないかなっていう、うん、英語っていうのはでかいと思います。英語、日本人よりはるかに英語を喋れる人口が多い、これが結構全てだと思いますね。若い子はもうベトナムほとんどみんな英語できたんで、はあ、すごいね。ってなるとやっぱ結局ね、やり取りとか、やり取りはね、っていうのもありますね、はい、ブシロードは株式会社東南アジアを狙うと、はあ、へえ、なんかどんどん進出してくるんじゃないですかね。ああ、なるほど。そうなると技術交流も活発になって選手のレベルが上がるかもしれない。新日本プロレスが例えば道場を使って、ね、そうだね、 LA 道場続くね、 LA 道場みたいなもんで、ホーチミン道場みたいなできるかもしれないね。できたらそれでやっぱ選手ってレベル上がってくるから、東南アジア出身のヤングライオンが生まれてくるね、生まれる可能性はあるんで、はい、なあ、そんな感じでちょっとざっと私の思う、はい、利点と欠点、うん、4月から振りになって見てきたね、はい、独断と偏見です、はい、私も会場に全部行ってるわけじゃない、はい、はい、そこはちょっとお許しいただきたいなと思います、はい、まあ、もうちょっと最近あまり独断と偏見すら言えないような言えないようなこの番組ぐらいはいいだろうっていうね、独断と偏見だとすぐ戦いじゃんね。はい、というわけでこれは第1弾ということでございました、はい、